じゃあ三問目行きたいと思います。3はい、三問目。秋田県小牧ちさんからの問題です。はい。間もなく結婚一年を迎えます。わ新婚ですねです。幸せなのかな本当は。<laughs> なんでそんなこと言うんですか。一 <laughs> 年ですよ一年。一年まだ新婚ですよね。 そうですよ。うん。本当に幸せなんだろうかな。いやー、幸せです。幸せです、小牧吉さんは。はい。わかりました。はい、えー、結婚。幸せだろう。幸せだろうということでね。えー、結婚前からよく喧嘩をしていたので。ほら、ほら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 。<laughs> すごいですね。結婚前からよく些細なことで喧嘩していたので、結婚するときに、はい、うん。 何々を食べたら仲直りをするというルールを作りました。では問題です。何を食べたら仲直りをすると決めたでしょうかわかんねえよ <laughs> れ <laughs> これはいい問題だいやそれ、わからないでしょそれは。いやそろそろヘルプカード使ったらどうですかまだ4枚ありますよ。じゃあえーと。うん。 マネージャー W さんの囁き。あ、じゃあマネージャーさんの囁き行きましょうか。えー、はい、あれ、今ですね、なぜかマネージャーさんがどこかに行きました。どこにいるのえー、マネージャーさん不在のため、マネージャーカードは使えないです。はい、使えないんだ。<laughs> いや、本当に今までいたんですよ、<何>マネージャーさん。 突然いなくなり、ましたよ、今。お手洗いいただあ、はい、帰ってきました、帰ってきました。お手洗いです。ああ、よかったよかったよかった。いやはい、じゃあ、マネージャーさんの囁きですね。では、はい、今、マネージャーさん囁いてくれると思います。はい。マネージャーさんがスタジオに入ってきました。すません。ああ、はいはい。はい。どうぞ。山の名前と似てます。山、山の名前。 や、山の名前。うわ、これめちゃめちゃすっごいヒントだな山の名前と似てる。いや、これね、山の名前と似てるんじゃなくて山の名前ですね、これね。山の名前いいヘルプカード使ったな、これ。じゃ日本に山、まあ、いっぱいあるんじゃないですか。いや、誰も日本って言ってませんよ。あっはっ 海外の有名な。山、いや、もっと包括的じゃないですか、これ。<laughs> 無理だよ、これ。<laughs> いや、でもね、<laughs> ジェジュンさん。だって、はい、山の名前で食べられるものですから、これ決まってきますよ。<laughs> だって、いやいや、例えば山の名前、そんな知らなくていいや、例えばですよ、あの、エベレストなんて食べれないじゃないですか。 はいはあ、これはななここれれは難しい。さあ、あと10秒です。10秒 <laughs> これわかんない。マジでわかんない。じゃあ、とりあえず答えを言ってください。お願いします。どうぞ。ああ、わからない。残念。いや、このままね。 簡単に肘掛け取られるかと思って、もドキドキしましたけれども。えあ、もしかして、あれ何ですかヨーロッパの何ですか <laughs> あれだ。何ですかあの、その、その,ボあの、ボルペンのブランドの名前だ。あ <laughs> ってる <laughs> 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 あれだ俺僕あの,ー、の CM 撮影で行ったことあるよあそこ何 <laughs> <laughs> ですか答えはヨーロッパ行ったことあるよそこ何ですかフランスでしょフランスにあるあ,れあそこでしょ何ですかモン <laughs> モンブラン正解です <laughs> いやでもね,ジ,ねジェジュンさんジェジュンさん はい、残念ですけど正解なんですけどね、はい、今あのプロデューサーから「いやいやちょっと待ってちょっと待って時間切れだよ」っていう <laughs> プロデューサーさん <laughs> お酒慣れでくださいう <laughs> <laughs> ああマネジャーさんありがとうございますいやこれは W さんのヒントが素晴らしかったんじゃないですかあそうですそうです <えー S 2> そうです答えはねモンブランです で、なぜね、モンブランかというと、初めてのデートの時に食べたのがモンブランだったんですって。ああ、新婚旅行でモンブラン行ったんじゃなくて初めてのデートの時に食べたのがモンブランだったんですって。ああ、なるほどね。<laughs> ああ、なるほど、ね、そう、僕もね、なんか、モンブランに行ったのか、それともなんか、はい、あの、万年筆とかボールペンを買ったのか、なんか、<laughs> そう、思ったんだけど、あの、はい、栗の乗ってるケーキの方です。 食べたんだね。食べたんです <laughs> いやー、面白い。あ、でも、これ、ちょっといいですね。あの、あの、まあ、喧嘩するときに、はいあ仲な、あの、仲、あの、仲直りしようっていうルールを決めたのが、うん。すごい可愛いですね。いいですよね、これね。うん、それいいですね。なんか、で、これを食べることによって、当時のことね、思い出すし、 そうですね、思い出してそれで仲直りできるっていうこれ確かにいいアイデアかもしれませんねうんいいですねでも新婚なのにね、あのーまあ、正直そんな幸せじゃないんじゃないですか、えー、幸せなのかないや幸せだと思いますよああ正直あのー、これ焼きもち焼いてますね <laughs> いやでもこれあの結婚1年目のこの小牧さんは本当に何か幸せな感じがこの文章からも漂っていきますフレさんは幸せですか私ですか、はい、幸せですよもちろん本当にえー、後からちょっと連絡させてください <laughs> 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 後からジェジュンさんに後から連絡させてくださいいやプロフェッショナルですね <laughs> プロフェッショナル <laughs> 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 はい